はい、今回はですね、チャット GPT の新たなプライシングみたいな感じでオペラについてご説明します。はい、こんにちは、こんばんは、カワゴンです。僕の経歴こちらです。はい、このチャンネルではマーケティングや IT 技術を活用して自分のビジネスを進める方法を学べるチャンネルです。あなたのビジネスを加速するための有益な情報をお届けします。ということで、今回はですね、Chrome とか Edge とかいっぱいちょっといろいろ出てきてるんですけど、意外とね、 Opera っていうねブラウザがあるんですけど、これもうすごい昔使ってたんですけど、お使いやすい、まあブラウザーなんですけど、これにもチャット GPT が組み込まれてるっていうことで、今回ちょっと取り上げてみようかなというふうに思います。はい、まずですね、オペラ1についてっていうところと、インストール方法で、オペラ1と、チャット GPT の使い方みたいな感じとまとめ、ちょっとお話ししようかなというふうに思います。はい、まずですね、オペラ1についてなんですけれども、ですね、そもそもまあオペラをご存知ない方はですね、ご存知な、わからないかもしれないですけど、昔ですね、そのインターネットエクスプローラーっていうふうに言われてるような、IE っていう時代の頃から、オペラっていうブラウザーも、ありましてね、Chrome とかオペラ、Firefox で、IE みたいな、インターネットエクスプローラーみたいなね、今で言う Edge ですね、とかがいろいろ出てきてて、で、その中でもオペラってすごく軽くて、で、動きが速いっていうので有名で、結構ユーザー数も歩いて、いらっしゃったんですけど、まあ、ここに来てですね、まあ、Chrome がもうだいぶちょっと衰退してくるんじゃないかなって言いながら、こう、Edge が抜くんじゃないかなっていうふうに言われてるさなか、オペラもですね、実はまあ地味にこう AI を追加していろいろブラウザ作ってたっていうところがあったんで、で今回ちょっと取り上げたんですけど、まあそのオペラ1っていうものにな、新しくできてるみたいで、これがですね、完全にもう再設計されたブラウザーということで、ちょっとリリース、まだベータ版なのかな、まあちょっとね、まあデベロッパーズバイナンスかね、っていう感じでちょっとリリースしてるみたいです。で、これもですね、中身もですね、クロチュームって言って、まあ、クロームの大元になるやつですね、エッジも一緒なんですけど、元のコアがちょっと一緒なんで、実は、クロームとかの拡張機能とかもこれ使えちゃったりとかっていうところがあるみたいです。で、僕がね、これね、ちょっとね、UI 的にすごいいいなと思ったのが、このタブアイランズっていうやつなんですけど、まあ、タブをね、ちょっとまとめて、視覚的にこう、わかりやすくこう、整理したりとか、で、オペラ自体がもうそもそもこう、左側のね、タブバーで何か処理したりとか、なんかちょっとね、UI がね、通常の、例えば Edge とか Chrome とかとちょっと違う感じなんですね。この辺もちょっとね、使いやすい一連の、流れのやつなのかなとは思うんですけど、で、あと、まあ、高度なアニメーションと、まあ、スムーズで処理っていうことで、やっぱりね、こう、動きがですね、すごいね、なんか、かっこいいんですよね。なんで、まあ、ちょっとね、一回使ってみると、なんか、わあ、もっと使ってみたいな、みたいな感じのブラウザーではありました。で、いよいよこれなんですけど、サイドバーの機能ですね、AI プロンプツっていうことで、まあ、一応ね、デフォルトで入ってたのが、チャット GPT っていうのと、チャット、ソニックっていうやつですね。この2つの AI のやつが入ってました。で、これ切り替えてね、なんかいろいろできるみたいです。あと、まあ、ポッドキャストプレイヤーみたいな、音楽プレイヤーなんかも横にあったり。で、あと、メッセンジャーとかですね、TikTok とか、で、Instagram とか、Twitter みたいな感じで、まあ、言うに、サイドバーですぐにアクセスするようなボタンみたいなものも追加されてました。ということで、ちょっとインストール方法について、まずはご説明しようと思います。はい、ではですね、インストールの方やっていこうと思います。こちらの方にですね、オペラって入れてください。そうするとですね、スポンサーサイドみたいな感じのやつも出てきたりとか、こちらにですね、オペラっていうやつが出てきます。これクリックしてください。はい、そうするとですね、ここでちょっと注意なんですけれども、通常のオペラのダウンロードしたところで、先ほどの AI のやつは使えないので、こちらの方のですね、オペラ1っていうやつ、こちらをインストールしないとダメです。これを気をつけてください。で、さらに表示っていうとこ押します。そうするとですね、ちょっとね、日本語ではないんですけれども、こういった形で、オペラ1の説明がこう出てきます。はい。で、こちらの方ですね、今すぐダウンロードっていうのがあるので、これ押してください。はい、こういった画面が出てくるので、これでダウンロードしてください。
はい。でですね、インストール実行していただくと、こういった画面が出てくると思います。僕の場合はちょっと、ですね、Mac なんで、Mac の場合はこういった画面が出てきます。で、このオプションあるんですけど、オプション、標準ブラウザー。あ、なんかこの辺もちょっとご自身で、いいような感じのチェック入れていただいて、で、アクセプト&インストール。これを押しましょう。はい。次はですね、オペラのですね、基本的な機能っていうのと、チャット GPT を出しての内容をご説明しようと思います。はい。じゃあですね、実際の画面でちょっとご説明していきます。まずですね、インターフェースなんですけど、こんな感じになってます。もう全然ね、形が違うんですよね。サイドバーみたいな形のところが基本になってるみたいで、で、まあ、URL はここに仕込んで、で、タブがここにあるっていう感じのブラウザーになるのかなというふうに思います。とりあえずですね、一回ちょっと、ここで検索してみましょう。じゃあ、Yahoo ちょっと検索してみます。はい。Yahoo Japan って、こう、検索して出てきますね。はい。で、ですね、こちらの方ですね、クリックして、いろんな形のものをちょっと見たいなと思ったとき、タブをね、追加して、で、その、別ウィンドウで、追加したいなっていう場合、Mac の場合はですね、コマンドキーを押しながらクリックするとタブが増えていくんですけど、まあ、Windows も、多分コントロールキーかなんか押しながらでやるんですかね。まあ、それで増えていくと思うんですけど、これで例えば、これと、これと、これと、この記事、みたいな感じで、こんな感じでタブがこう、追加されます。で、見たい内容を、まあ、こういう形でね、遷移して、見ていくんですけど、ここでですね、アニメーションのすごい、高速化された UI っていう風な感じのことを歌ってたんですけど、ここにね、バーがあって、これをクリックすると、こうしまわれちゃうんですね。で、次のタブグループをこんな感じで作れるんですよ。で、例えば YouTube とかでですね、こう表示したりとかして、で、まあ、ここにですね、カバーを入れると、まあ僕のね、チャンネルがこんな感じで出てくるんですけど、こんな感じで、まあ、次のやつちょっと見たいなっていう場合は、ここをクリックすると、ここで出てくるって。ちょっと直感的にね、結構ね、スムーズなアニメーションで、こう切り替わるんじゃないかなっていうのはちょっと思います。はい。で、まあ、この中で、ちょっとまあ、インターフェース UI のところの説明先ちょっとしようかなと思うんですけど、ここにですね、ワークスペースっていうのがあって、また違うワークスペースとして、これ全く違うね、ブラウザーとして開けるんですね。で、こっちではこっちで何か作業をして、こっちではこっちで作業をする、みたいな感じのブラウザーの使い方がこれ切り替えできるみたいで、これはちょっと便利なのかな、というふうに思います。はい。で、あとですね、ここのサイドバーですね、ここにいろいろあるんですけど、まあ、ツイッターにアクセスしたりとか、で、TikTok にアクセスしたり、で、インスタグラムにアクセスしたり、みたいな感じで、まあ、いろいろこう、直感的にこう、クリックして、で、そこにアクセスができる、みたいな感じなんですけど、ここで、チャット GPT が入ってるわけなんですね。で、これで、Bing のような形でサイドバーに追加されて、コパイロットみたいな形の、役割をここでやってもらえる、みたいな感じなんですけど、まあ、実際にどうやってやっていくのかっていうことなんですけど、まあ、この記事ありますよね。で、こういう記事を、例えばですね、ここにあります、この記事。これを、まあ、ガーッと、こういうふうにするんですね。そうすると上にレコメンドみたいな、まあ、表示されるわけなんです。で、ここで、トランスレートとかって押すと、なんと、チャット GPT が立ち上がってやってくれるんですが、ちょっとね、プロンプトが英語なんですね。はい。で、なぜかっていうと、やっぱり、ここで与えられてる、選択した時に出てくるね、この内容がどうしても英語なんで、チャット GPT に移った時にどうしても英語で表現しちゃうんですね。トランスレートって書いててこういう風にして本部が当たってるんで、ここでどうしても、まあ、日本語になっちゃうっていうことなんですよ。まあ、これちょっとね、回避する方法なんかもあるのかなと思うんですけど、例えば、今、はい、例えばですね、ここに一文ね、プロンプトを、与えとくんですね。で、どういうプロンプトかっていうと、ここでこういったようなプロンプトを一文置いときます。ちょっとこれ邪魔だな。はい。
で、どういうことかって、今から入力する英語のプロンプトをすべて終了と、入力されるまで日本語で回答してくださいということで、これクリックするんですね。そうすると、この状態で、こう選択、こういう感じでして、で、クリックした内容を、まあ、トランスレートみたいな感じにすると、まあ、英語ですよね。ダメですね。はい。ちょっとね、まあ、この辺がね、うまくいかないところなのかなとは思うんですけど、ちょっとね、あ、そっか、3.5 か。ちょっとね、プロンプト 3.5 じゃうまくいかないかもしれないですね。これ、プラスの場合で4でやるとうまくいったんですけど、まあ、ちょっとね、3.5 だとうまくいかない可能性が、あ、うまくいかないですね。はい。ちょっともう、この辺がね、ちょっとね、ネックになってくるのかなっていうのが、オペラのちょっとだけ残念なところになります。まあ、ただ、まあ、英語でもう分かられるとかいう方とか、まあ、英語に移した後で翻訳するっていう形をすれば、こういった形でできるんですけど、まあ、ブラウザー的に言うとね、ものすごい使いやすいインターフェースになってるっていうところは間違いない話で、それプラスチャット GPT が使えるみたいな感じで使っていただくといいのかなっていうふうに思いました。で、ここでまとめです。まあね、ちょっとここに来てね、いろんなブラウザーが出てきてるんですけれども、まあちょっと残念なのがね、やっぱりね、日本語でね、対応してないっていうところはちょっと残念なんですけど、ただ、本当に UI だけで言えばね、僕、意外とね、これオペラ使ってみようかなと思うような、ちょっとかっこいいね、感じのね、あのインターフェースで、多分ね、慣れてしまえばね、結構ワークスペースの使い分けとかですね、タブの、グループ化とか、なんかそういうところをちょっとね、やるとね、作業能率結構上がるんちゃうかなっていうふうに思ってます。ただ、ちょっとね、AI に関しては、ちょっと残念ながら、どうしても日本語対応してないということで、プロンプトが英語で投げられちゃうんでない、英語の内容が出ちゃうっていうね、ここだけがちょっと残念なんですけど、まあ、これも、ちょっとまあ、もしかしたら、まあ、ちょっと日本も意識していただいてるんであれば、ちょっと日本語のプロンプトがこう跳ねていくんじゃないかなというふうに思いますんで、ちょっと楽しみに待っておこうかなというふうに思います。はい。カーゴの方ですね、プロンプトエンジニアリングの勉強会の方やっております。ご興味ある方、LINE 登録してもらえば勉強会のご案内をお送りさせていただきます。はい。勉強会に興味ありってメッセージ1通ください。その方に勉強会のご案内をお送りさせていただいております。はい。このような動画、皆さんのビジネスに応援しているような動画を、365日毎日投稿しております。もしよかったらまた見てください。ありがとうございました。Thank you.